海のある町留萌、日本一の夕日が沈む町留萌、夏の輝く海、そして冬の厳しくも美しい留萌の冬の海を、地元アマチュアカメラマン渡辺和夫さんの作品とともにご紹介します。留萌の夏、夕暮れ時の夕日に燃える海は時間を忘れるほどに美しい景色です。冬、けあらしに包まれる幻想的な景色、厳しくも美しく、寒ささえも神々しく感じる留萌の海です。けあらしは北海道の方言と言われていますが、放射冷却現象により海水温と気温の温度差が15度以上になると発生する蒸気霧です。晴れた朝、留萌の海は幻想的な雰囲気に包まれます。世界三大波涛に数えられる留萌は、飲み込まれそうなほどの荒々しい波が発生します。荒れる海、これも留萌の冬の景色です。留萌の冬、厳しいけれど人々をたくましく鍛えてくれる、自然の厳しさを教えてくれる冬の海、春夏秋冬それぞれの表情で訪れる人を包む留萌の海に会いに来ませんか？留萌市の観光に関するお問い合わせは留萌観光連盟へどうぞ。電話番号は市外局番 0164-42-3871 番です。留萌観光連盟のウェブサイト、パブリックメディア型観光情報サイト留萌クラブも合わせてご覧ください。